総務省が8日発表した9月の家計調査によりますと、消費支出は28万7963円で、物価変動の影響を除いた実質で1年前と比べて 1.1% 減少しました。マイナスは2ヶ月連続となります。台風などの影響で販売店の客足が伸び悩んだ自動車の購入がおよそ4割落ち込みました。一方、猛暑の影響で電気代は 9.1% 増加し、9ヶ月ぶりにプラスとなりました。